すっごい美味しい。サワラは傷みやすい魚って言われてるけど、今回はすぐに冷やすこともできたし、曲げたりもしなかったから3日間熟成してみました。多分処理が良ければ熟成で美味しくなると思うんだけどな、サワラも。この肋骨の付け根も柔らかい。包丁で軽く入る。今回は皮をつけたまま炙ろうと思うから、この腹の腹膜っていうのかな、腹側の皮もつけたまま、ここも炙ってやろうと思います。そうすればこのハラミの美味しいところがいっぱい残せると思う。
どういう風に切ろうかな。美味しそう。3日だけど悪い感じは全然なさそう。お醤油はじく。嫌な味とか全くないし、油もすごいし、旨味もすごい増してる。この前は確か1日熟成したんだけど、それより断然こっちの方が美味しい。前のも美味しかったけど、これに比べたらだいぶあっさりしてたけど、これはもう旨味が本当にはっきり増してる。サワラは傷みやすい魚って言われてるし、それは多分間違いじゃないと思うんだけど、やっぱちゃんとすぐに処理して冷やしてうまく熟成できたら、やっぱ寝かせた方が断然美味しいみたいです。今回はクーラーボックス長いの用意して全然曲げずに済んだのも良かったと思う。ちょっとでも曲げたりしたらやっぱどうしても身割れしてしまう。